ポポルブフ第15章フンガフプーの死。寒冷の館の中は氷が激しく降るとても寒い館でした。けれどもフンガフプーと石原家は不思議な力で寒さを吹き飛ばしました。そして翌朝になると元気に館から出てきました。シワルワの主たちは今度は若者たちをヤガーの館に入れました。そこはジャガーがたくさんいましたが、若者たちはそら、お前たちには骨をやるから俺たちに食いつくなよと言ってジャガーの大好きな骨を与えたので、ジャガーは2人を食べませんでした。どうしても死なない若者たちに驚きながら、シワルワの主たちは今度こそ2人を殺してしまおうと炎の館に若者たちを行かせました。2人は炎でいっぱいの館に入りましたが、炎に焼き殺されることなく、ここでも無事に生きていたのでした。シワルワの主たちは最後にコウモリの館に若者たちを行かせました。そこには釘の石刀を持った死のコウモリであるガマソツが飛び回っていました。2人は素早く吹き筒の中に隠れました。ガマソツたちは若者たちが隠れている吹き筒の周りを一晩中取り囲んでいました。そしてその中の一匹がそっと吹き筒の口のところに行ってじっと隠れていました。若者たちは一晩中吹き筒の中に隠れていましたが、だんだん外の様子が気になり始めました。フンガフプー、そろそろ夜も明けただろうか、見てきておくれよと石原家が言いました。フンガフプーも外が見たくなっていたので、吹き筒の口から外を見ようとしました。フンガフプーが吹き筒の口から首を出すと、隠れていたガマソツがその首を切り落としてしまいました。フンガフプーの首が取れたので、シワルワの主たちは大喜びしました。そしてフンガフプーの首を球技場に吊るしました。